いや、あ、姉貴また勝手に忍び込みやがって。朝の貴重な時間は太郎ちゃんと過ごしたいだけなんだよ。純粋な欲望だよ。だって二人の小路には何者も入り込めないんだよ。何が小路だ、この暇人大学生。太郎ちゃんに怒られた。なんだか幸せ。あのババア、こんなところでバランスとは。